つも通りに目覚まし、いつも通りに支度して、さあさあ朝ごはんできたよ、おはよう、お元気、いただきます。わかる、今朝の卵焼き、ちょっと上手に焼けたのよ。だからママはいつもよりも危険がいい。ほんと些細なことだけどね、朝朝朝の始まり方次第で、今日が決まるでしょう。完璧じゃないけど、頑張りすぎずに日々を乗り切りましょうね。納豆とお味噌汁でタンパク質に脂質、炭水化物に食物繊維も取れる。日本の朝の栄養バランス最高。朝ごはん何食べるかで、今日の異常体調も変わるでしょう。たくさん噛んでたくさん食べましょう。それが長生きの秘訣。うまくいかないことってあります、だから休むことも仕事うちです。元気なくてもどんなあなたも帰れる家を作りたいんです。心を変えれる居場所を作れたら、それが私の幸せなのです。朝の始まり方次第で、今日がうまくゆくかが決まるでしょう。完璧じゃなくても仕事も勉強も日々の積み重ねですよね。Itterasshai.